のよ。一度きりだから汗かいてベスト書いていくのよ。一日一歩でいいのよ。三日で散歩になるでしょう。千日千歩でそのまんま雲を突き抜けて空まで行くのよ。傘が壊れてもわははと笑い飛ばしてこう。明日が来るならそれだけで素晴らしいから、お花にお水をあげましょう。なんだか心も軽やか、お日様よろしくやっ